いちこです。今日は2022年11月3日木曜日祝日文化の日です。高松の午前5時過ぎの空は暗くて天気はわかりづらいですが、オリオン座が南の空にくっきりと見えますので晴れでしょう。温度は13度をスマホに表示しています。予報はほぼ快晴みたいです。動画は前回の続きからで、一宮に入り、仏性山頂に入ります。さて、11月3日の誕生花はプリオニアです。ネットでの誕生花は、菊、カモミール、初恋草、ブリオニアなどでした。ウィキペディアでのプリオニアは現在作成中のため、今日明日の小谷渡りはケースバイケースです。読み上げは、一宮と仏性山頂の途中までです。では、いつものように、ウィキペディアの記事からです。誤読があるかもしれませんが、お許しください。どうぞ。一宮、高松市。出典、フリー百科事典、ウィキペディアより。一宮は、香川県高松市中部にある一地区で、高松市役所、一宮市長所の管内。成合町、鹿角町、一宮町、三明町、寺井町の5町からなる。かつては寺井町を除く全域が香川郡一宮村として存在し、1956年9月30日に高松市に編入された。地理。地区は高松市中部に位置し、ほぼ正方形をした地区である。人口は2010年時点で 15,978 人、男 7,603 人、女 8,375 人で、世帯数は 6,867 世帯である。面積は 6.90 平方キロメートル、人口密度は1平方キロメートルあたり 2,294.93 人。四国霊場83番札所、一宮寺や大鳥居のある田村神社など、歴史的な神社仏閣を擁するほか、高松市中心部のベッドタウンとしての性格もある。基本的に他の広がる田園地帯であるが、古い幹線道路やそこに形成された集落を中心に民家が密集し、それ以外の地域にも無宿以上に住宅が増加している。地形。全域が高松平野の一部で、地区の西部に高東川や御保川が流れるほか、小さな川や用水路なども存在している。山、なし。川、高東川、御保川。湖沼、新池、辻堂池、行事池。高東川の境。通常、町の境に大きな河川などがあった場合、その中央に境界線が引かれる場合が多いが、一宮地区と円座地区、男子地区の境界にある高東川の場合は、必ずしもそうではない。男子地区との境界がある成合町は、高東川の右岸の地域も町域に含め、円座地区の円座町は左岸の地域も町域に含んでいる。これは、かつてちょうどこの付近から高東川が東西に分かれていたことによるもので、いずれも支流、現在の本流、と本流の間に位置する中州の部分であったと見られている。円座町との境界付近では分岐してまた間もない部分であり、成合町に至ってはほぼ全域が本流の右岸に位置していた。このため、承平年間に源の下郷が表した和名類樹章では、成合町の地域は男子町の地域と一緒に、成合郷とされている。隣接する地域は割愛いたします。高松市一宮市長所管内。成合町。鹿角町。一宮町。三明町。寺井町。歴史の年表以下一部省略いたします。経済。高松市の平均と比較して第二次産業従事者、プラス 3.8% の割合がやや高く、第三次産業従事者、マイナス 4.0% の割合がやや低いが、第一次産業従事者、プラス 0.2% の割合は平均的である。以下一部省略いたします。行政。この地区は1956年以降高松市の一部であるため地区単独での自治権は持たない。
この地区の行政サービスの中心としては、高松市一宮市長所があり、各種住民サービスに対応している。またそこは公民館も兼ねていて、一宮コミュニティセンターとして地域交流障害学習の中心となっている。主な行政施設、高松市一宮市長所、高松南警察署一宮交番。以上で読み上げは終了いたします。Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why. 仏性山出典フリー百科事典ウィキペディアより。仏性山は高松市中部に存在する一地区で、高松市役所仏性山市長所の管内、仏性山町一町からなる。かつては全域が香川郡仏性山町として存在し、1956年9月30日に高松市に編入された。1668年寛文8年に初代高松藩主松平頼重が菩提寺として法然寺を建てたことから門前町として繁栄し、戦後は高松市のベッドタウンとして人口が増加した。また地区内にある仏性山駅周辺は高松都市圏に8ある地域拠点の一つを形成する。地理、地区は高松市中部地域の最も南に位置し、高松平野のほぼ中央部に位置する。人口は2010年時点で8062人、男3855人、女4207人、世帯数は3503世帯で減少傾向にある。面積は 2.79 平方キロメートルと、島嶼部を除く高松市の地区の中では最も狭い。そのため人口密度も1平方キロメートルあたり 2870.97 人と高い値を示している。高松市中心部とは独立した拠点性のある市街地を有するが、都市としては高松市中心部と連続したベッドタウンとしての性格がある。この地区の極端な狭さから仏性山駅を中心に広がる市街地は地区の範囲を超え、隣接する多比地区の出作町にまで及んでいる。仏性山駅から東へ伸びる市道沿いと本町通り沿いに住居や商店が集中し、人口が密集しており、それ以外の地域はほとんど農地が広がるため人口密度は希薄である。地形、全域が高松平野の一部であるが、扇状地である高松平野の特性上、この周辺より讃岐山脈へ向かって勾配が次第にきつくなり、南に隣接する浅野地区では平野というよりほぼ丘陵地を形成している。河川はないが、南部に小規模な2つの山、小山と面山があり、それぞれ法然寺と千切神社があるため山道からの登頂が容易である。それらに挟まれる形で前池があり、西側には平家が存在する。山、小山、面山、川、なし、古称前池、平家。以上で一旦読み上げは終了いたします。次回
続きを読み上げ予定です。